大分線方面がお乗り換えです。降り口は右側です。扉付近の方は手を離されないよう扉にご注意ください。展示。この電車は福岡空港行き電車です。地下鉄奈良熊線、西鉄天神大牟田線方面お乗り換えです。改札に先頭側にあります他の扉からご乗車ください。他の扉からもご乗車ください。他の扉からご乗車ください。一番乗りの電車が発車します。扉にご注意ください。